はい、どうも。今回はスコープとバイポッドグリップを捨てたので紹介したいと思います。はい、まずはスコープです。スコープは東京マルイ製のイルミネーテッドショートズームスコープです。とまあイルミネートはそんな使わないんですけど、とまあショートな分でとバトラーキャップがついていて結構使いやすいです。でまあイルミネートをここのダイヤルで調節します。はい、バイポッドグリップです。これは前持ってたグリップをアニオタと交換したものです。構えたらってが結構しっかりしていていいですね。まあ、